にして止めてもらいます。ちょっと落ちちゃいますよね、やっぱり。右に倒しますで、後ろ前に出して止めてください。落ちちゃいますよね。で、右に倒して前傾します。前に出してください。これも落ちちゃいます。左に倒して後ろ、で落ちちゃいますね。左に倒して前傾前に出してください。これも落ち、で状態は元に戻して、ちょっとかかとを前に出してかかとつけてつま先持ち上げてください。右足から上から加圧していきます。これしっかりしてます。落ちません。いいですよ。力抜いてください。こちらも加圧していきます。こちらちょっと落ちるんですね。左はね、ちょっと弱い。膝を少し持ち上げて、ここで止めてください。ちょっとぐらつきますけど大丈夫です。左が上から加圧すると弱いですよね。こちら落ちちゃうというの。で、何をやるかということなんですけど、これ100円ショップで買えるヒアルロン酸なんですよ。ヒアルロン酸クリーム。何でもいいんですけどね。これはちょっと高級っていうかちょっと高いです。これはね。で僕はこちらの方が無臭なんで好きなんですけどね。こういうのでもいいですよ。これも100円ショップで購入できます。で何をするかというと手をちょっと出してください。でこれつけるところがポイントなんですけどね。この骨が出っ張ってるでしょ。この周りにこうつけていくんですよ。前回なんかこう花粉症ここにかゆみがあった時に、ここにシールを貼ったらそれ以来花粉症出なくなったって。出なくなりました。本当に。良かったですよね。良かったです。全く目も痒くなかったですし。人によりますから、たまたまね、その後出なかった良かったんですけど、でもやっぱり他の人もその場でかゆみ止まるんで、それ持ってきますよ、シールを。すごい、シール。買いますとか言って持ってった人いますけどね。ああ、そっか。これ出ますか、足。はい、出ます出ます。ここはね、三陰交ね。三陰交って聞いたことあるでしょ。三陰交ってどこでしたっけ。これ自分の手でね取るんですけど、大体身長がそんな変わらないんで、僕がちょっとちびすけな身長あんま変わらないですから。183センチでしたよね、年上さん。163センチ。163センチ。僕が160それぐらいだから。本当ですか。へえ。これでいいや。はい。ここ一周ね、塗ってください。でこれちょっと今このままね、このままこのままにしてもらいます。何もね、何も条件は今変えてないです。これを塗っただけなんですけどね。じゃあもう一度腕前に出してください。これ止めてください。どうですか。強い。強いでしょ。強い。力抜いてください。右に倒して後ろ。で前に出して。ほら。本当だ。すごい。何これ。右に倒して前傾。で前に出してください。強い。すごいでしょ。何をした。左して後ろ。左倒して前傾。強いですよね。かかとつけてつま先持ち上げてください。これ止めてください。これは落ちなかったんですけど、左はちょっと落ちちゃったんですよ。もうちょっと強くなってると思います。強くなってると思います。膝少し持ち上げて、これ止めてください。で上から加圧します。これは落ちなかったですね。で左はさっきちょっと良かったんですけど、落ちないですね。今度。強いですね。強いんですよ。で、こういう状態を真横から水平にこうしていますけど、これぶれませんね。これもぶれません。映ってるかな。こういう風になるんですよね。
で、あんまり宣伝しちゃうというぐらいですけど、こういうジェルとかヒアルロン酸クリームがあればできちゃうんですけど、買ってきたものをこのままやっててもこうはならないんですよ。で、何をやってるかっていうと、携帯電話を使ってるんですね。携帯電話の上に乗っけて、これ電磁波かけてるんです。で、普通の携帯電話ではやっぱりこういうふうにはなりません。で、何が違うかっていうことを、ちょっとこの後説明しますね。一応これでご自分でできるのは分かりますよね。有益電磁波の波動を物質に共鳴させるという方法を今からお伝えしたいと思います。先ほどはこのヒアルロン酸ジェルですね、こちらの方に携帯電話を使って有効な電磁波を共鳴させたものを、肌に塗ったんですね。そうしますとアンバランスが改善されてバランス良い状態になりました。で、これはヒアルロン酸ジェルでなくてもいいんです。普段お使いのね、何か乳液なんかあったらそれでも構いません。あとですね、こちらのこれ張り替えシールなんですけど、こういうものに電磁波を共鳴させて、これをですね経血ですね、経血なんかに貼っていただくと、今は黄砂による化学物質の反応とかですね、あと花粉症ですか、花粉症による目のかゆみとか非常に有益な効果を出しています。それで、使ってもらうのはこちらの携帯電話なんですけど、この携帯電話にこちら貼ってありますけど、裏側にシールを貼ってもらうんですね。2種類貼ります。1種類でもいいんですけどね、こちらはトランスフォーメーションシールって名前つけてますけど、商標になってます。有害な波動を有益に変換してしまう、そういう作用があります。トランスフォーメーションですね。で、それに対して、さらにヒーリング効果あるいは浄化効果を付加したものがこちらですね。これネプスシールって言います。で、この2つのシールのセットでヒーリング用のものができます。で、こちらだけでも大丈夫ですけど、変換はされますのでこちらだけでも大丈夫なんですけど、ヒーリング用のものを作ろうと思ったらこちらも使ってみてください。で、実際、どういう結果になったかっていうのは先ほど動画で、見ていただいた通りなんですけど、今電話が携帯に着信してこれ電磁波が発生しています。で、この電磁波を使うわけですね。対象のものにこの電磁波を共鳴させていくわけです。で、今この辺が強い、この辺りで、この強いあたりのちょうど裏側あたりにシールを貼っています。で、この電磁波のエネルギーを利用していくわけです。で、物質にやる場合はだいたい1分から3分ほどやってください。滑り止めを置いてその上に、こう乗せちゃうわけですね。乗せちゃいます。乗せています。
であとは自動的に電磁波が共鳴しますから、でそれを、体の不調部分に使用してもらうということですね。携帯の種類によって電磁波の強さとかですね、違いますので、結果的に対象に共鳴するものも電磁波が強ければエネルギー強いっていうことを言えると思うので、有効期間なんかもそれによって微妙に変化します。実際のところは経験的にやっていただいて、だいたいデータを取ってもらうっていう形ですね。